滋賀県の市町村省一覧は、滋賀県内の市町村に制定されている、あるいは制定されていた、市、町村明の一覧である。なお、一覧の順序は、全国地方公共団体ード順による。廃止された、市、町村明は、廃止日から順に掲載している。県内の自治体には、琵琶湖に関する紋章の由来が制定されている、六角市の一族であった。 六角吉方県内の真ん中かつ、約六分の一ほどの面積を占め、日本一の古庄に指定されている、琵琶湖があることから、自治体の紋章にこの湖に関する由来が、制定されている。例えば、長浜市の二代目の市章では、湖の波、過去に存在していた滋賀郡滋賀町、東屋財郡湖北町では、沿岸部に面していることから制定された。例外として、 コナン市は湖に面していないが、琵琶湖の南側にある町であることから、湖を象徴して制定されたが、それのみでは湖に面していないことからふさわしくない、ことで、湖の近くにある自然豊かな町であるから、緑を象徴して制定された。また、前原市では、湖の色にふさわしいことから、青色が、紋章に色に指定されている、ことを地域には、六角市の武家があったことから、 大江八幡市、八怪地市では、六角市の紋章の一部を使っている。湖南地方、湖東地方、湖北地方、湖西地方。ありがとうございます。